イエイ。はい、どうも岡田店長です。カメラマンです。これヒゲシンシー風のあれなんだ、はい、ということで第3章岡田店長始まりました。もうたまちゃんいないっす、ブーちゃんもいない、はい、私一人ですと思ったんですけど、一人じゃ編集もできない、カメラもできないということで、今日から新しい仲間が、加わります。もう早速呼びます、カモン。いや、どうも。いやどうも。イケメン、イケメンゲット。はじめまして、グリコと言います。グリコ ね、ですね、グリコです。一粒300m グリコ。新しく編集兼カメラマン兼、うん、助かる、アシスタントで、はい、今回いいですね、来させていただきました。すごいイケメンですね。いやあんまよく言われますけど、まあちょっと上かな、グリコくんの方が。いや、どうですかね、身長も高いね。そうですね。参りました。はい、ということで今日からグリコくんがアシスタントしてもらいますので、とりあえず今日の企画は、はい、もうここはもう女子いないんで、はい、もうセクハラも何もできません。なるほど、はい、なんでもう見てる人がためになるようなことを俺はやっていきたい。わかりました。そして俺も勉強していきたい、はい、ということでガチ設定推測、なるほど、はい、これをやっていきたいと思いますので、はい、まずはグリコくんが、はい、マイジャグ3の設定を入れてもらいます。はい、もう1から6までなんだけど好きに入れてもらっていい、それを言わないで、言わないで、でそれを俺がこの設定推測アプリ、はい、ジャグラー設定で判別プラス A メソッドっていうのがあるんで、ほうほう、これで推測していく。なるほど。でユーザーはもうすごい低いゲーム数で設定を見極めたいんですよ。わかる？まあそうですね。お金がそう、まあそうそうそう、投資を少なくして、はい、設定を判別したい。そうするともうすぐ移動もできるし、まあ、そうですね。うん、ね、価値につながりやすい。そういうさ、ね、そういう。ということで、俺はブドウを100個、ブドウ100個出るまで打って、はい、そこで設定ツールにかけて、はい、設定を当てます。なるほど、うん、それ合ってたらいやー、ね、そう、まあね、間違えてたらしょうがない、もうここを掴んでぶん殴っちゃってください。やめてください。痛いね、NG なんで。ということで早速行っていきましょう。はい、カモンカモン。おお、いいね。よし、じゃあ、じゃあグリコくん、ここの台の設定を入れたまえ、はい、俺は見ない。了解です。じゃあ店長呼びましょうか。はい、 OK、オッケーです。オッケーです。オッケー、オッケー。入れた。入れました。初じゃない？初ですね。おー、いいね。人生初です。人生初。はい。素晴らしい。じゃあ俺はこれの設定を推測します。はい。お願いします。よし、これでいいや。いきます。当てるぞ、俺。いきます。せーの、ポンポコポン。がっくんした。がっくりしたな。でこれね、チェリーの数も数えないといけないのかな。チェリーの数は数えなくても、はいはい、あ、でもあれか、チェリー重複のビッグバケも数えないといけないんで、あ、しょうがない。結構数えるのはあるんですね、うん、ちょっと、お、いいね、いい鉛だね。ガチで打っていくのはバーか、バー狙い、バー狙い、バーのロータリー。これはあれなんですよ、普段もう感覚で設定判別するんで。あー、ね、なるほど、長年の、長年の、そう、普段撮影で6は打ってるから、はい、もう6の感覚は分かるんですよ。なるほどなるほど、はい、だから、あ、これ6だな、これ6じゃないなっていうぐらい。おー、あ、こう思った方が楽だな。おー、あー、いいね。あ、しかもあれだ、入力したらちゃんと震える、入力してますよっていうのが分かる。あ、分かりやすい。素晴らしい。お金もらってませんからね。企業案件じゃないです、案件じゃない。ぶどう100って多いのか少ないのか分かんないけど、とりあえず適当に言ってみたけど、でももう12だからね。あー、早いですね、うん、なんか100個なんてすぐ行っちゃいそう。あれ、これ
やりやがったな。俺はこれ体感6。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 もうこのブドウの落ちがやばい。ほら。光ってる。ただ、チェリーな枠内チェリーはないんで単独チェリー。これって単独化けを調べる、あ、そっか、単独化けも調べる。じゃあ行きます、とりあえず。ビッグか化けか。あ、プレミアエーテル。おー、本当や。激しい。見える？見えます、見えます。ペカペカしてますね。ペカペカ、ペカペカ、ペカペカしてますね。そう。これ、プレミアなんで。じゃあ、ビッグ1回。よし。で、1ゲーム目は、息止めます。はい。はい。ウェイ、息止めると6倍光りやすくなるんで。6倍、うん、通常よりも6倍。やっぱ生きるか死ぬかの勝負になってるんで。あ、息止めることによってチェリー。ちなみに今55なんだけど、55で判別してみようかな、はい、お、今55でしょ。総ゲーム数が289か。ビッグ1回ぶっかけ判別する。1、今のところ1の可能性が高い。1の可能性、ね、あ、そうです、今のところ1の可能性。まあまだブドウ55だから、これブドウ100まで行ってどうなるか。あ、へえ、ブドウのうちはちょっとよくない。あ、先ペカ。お、チェリーをフォローします。チェリーなしということで、これはビッカバケか。えいえいえい、バケバケ。高設定ほど出やすいんだよ。あ、そうなんですか。300ちょい分の1。ああ、高設定挙動だ。高設定挙動だ。いきます、ポンポンポン。あ、息止め出せた。やること多くて忙しい。ゾーン狙いとか。はいはいはい、まあ、今ゾーン外してるからあれだけど。いや、でも長い目で見たら本当150なんだよ。あ、お、ボインレー出た。ボインレー、皆さんボインレー出ちゃいました。77ゲームですね。これが見たくて、はい、何ヶ月もかかったのに、はい、簡単に出ちゃうんだね。狙わないと出るんですね。だね。チェリーチョークビッグ1。すごいね。素晴らしいでしょ。素晴らしいですね。いや、いいですね。いきます。ほい、はい。まあ、グリコ君のスロッターへの道も作んないといけないしな。引きずり込もうとしてる。いやいやいや、そうだね。だって俺だけ負けんの嫌だもん。やめてくださいよ。俺これから勝ち組になることはないんで。あ、なるほど。人生において一人は嫌だ。やっぱ仲間大事、ね、仲間欲しい。仲間大事。あ、80回なった。お、ゲーム数が、あ、473。えい、あ、3まで上がった。おお、まあ設定3か。今のところ設定3。俺は体感6だけど。俺は6だと思ってるけど。だってレインボー間違えた。ボインで出たもん。ボインで出たら6ですよ。6ですか。あれ600いっちゃいそう。あれね、あれ、あと6ゲーム。あれね、俺の引きか、俺の引きが悪いか。ブドウストップボタン押した。押された。ここに来てブドウが落ちない。はい、あ、はい、ラスト、ラスト。はい、よいしょ。100ブドウ。100、608。完了。いきます。はい、はい、お願いします。店長の予想は
6! 当たり前だ、この6だよ6位がないよ、ビッグ3、バケ2、ガッサン121ね。いきます。はい、はい、お願いします。えい5 5ほう、おお、なるほどなるほど、5を叩き出しました、はい、実際に開けてみます。開けますか。ああ、いいね、いいよ。じゃあ、お願いします。はい、じゃあ行きます。ドアが開いています。皆さんは、皆さん、あ、そう、あ、そう、それはないでしょ。いや、それはない、それはない。マジで、あ、そう、行きます。回します。ドン、うわー、やってー、あー、4。あ、4ですか。へえ、あ、そう、これ負けるわけだ、俺。いや、途中ヒヤッとしましたよ。6だと思った。3まで上がっちゃった時びっくりしました、だって俺。ね、一応この推測予想、はい、18.2% で設定5を示してるけど、設定4は 18.1% で 0.1%。 おー、すごいな。じゃあ1% 差まで、だからもう少し試行を繰り返してサンプル集めれば多分4に落ち着くんですよね、やっぱり落ち着くんだと思う。でもまあ上っていうのは当たったんで、うん、まあいいんじゃない。うん、面白い、うん、俺次ファンキーやる。わかりました。じゃあとりあえずマイジャグ3は、はい、ぶどう100回で上か下かぐらいまではわかる、わかるっていうのが実証されましたんで、ぜひ皆さんやってみてください。はい、じゃあ、はい、次回ファンキー頑張ります。じゃあ次回見てください、はい、バイバイ。バイバイ。はい、ご視聴いただきありがとうございます。覚えてますこれ、あれ、どっか誰か走ってる、あ、誰か走ってますよこれ。前タマちゃんがムラムラしたら走るってやつの、今回は誰だ。あ、遅い、遅いな。エンディング、ごめん、エンディングに向いてない遅さ。でもいいんです、これがオカド店長チャンネル。はい、はい、来ました。はい、最後までご視聴いただきありがとうございます。はい、チャンネル登録、高評価お願いします。はーい、はい、またしてた、ムラムラしてるんですね。懐かしい。